J リーグ 2025IB ルヴァンカップ3回戦試合結果一覧。横浜 FC が PK で勝ったのか。町田は PK 得意なイメージあったけど1本。湘南が FC 東京に勝利。 FC 東京は1点も取れなかったか。新潟はベルディに何もできずに敗北。これで去年の優勝準優勝チームは消えた。京都相手にまさかセレッソが4点も取るとは。セレッソの攻撃サッカーすごいな。富山に福岡がなんとか勝利。なんとか意地は見せたね。山口は柏に負けたけどジュビロがガンバに勝利。これで J1 以外で唯一のチームになったジュビロ。